せ。ジークも本当は、うん、分かってる。わがまま言ってまたお兄ちゃんを怒らせちゃった。まったく、君たちと来たら雨が止んだらジークに謝りに行こう。
なんだか怖い。お兄ちゃん、きっと怒ってるよね。やっぱり、もう少ししてから戻った方がいいかな。付き合ってくれてありがとう。じゃあ、行こっか。機嫌は治ったか？お兄ちゃん、あのね。お前ももう立派な大人だ。そろそろ自分の道を選ぶ時が来たのかもしれないな。自分の道？はあ、フランツの言う通りだ。シャーリー、大人としてお前には自分の道を決める権利がある。私、お兄ちゃんみたいになりたい。シェルターの役に立ちたいの。こういう暮らしは大変だぞ。平気だよ。この先どうなるかくらい分かってる。お前はまだ何も分かっちゃいない。だがこれから嫌というほど現実を思い知らされることになるだろう。でも私頑張るから。何の音だ？気をつけろ。一体何が起こったんだ？あれは憎たらしいアベンジャーよ。もちろん。パウル、警報システムが故障したのか。強力な電磁干渉を検知した。こいつら変に周到だ。中央制御台で眠ったままのオムニアム衛兵を戦場に投入するんだ。すごいだろ。俺が丹精込めて整備したんだ。撤退し始めたわ。橋を守れ。気をつけろ。お兄ちゃん。
ジーク、シャーリーの様子はどうだ？ひとまず危機は脱した。だが楽観はできない。全部俺のせいだ。治療法はあるのか？シェルターには最低限の医療設備しかない。できることはもう全てやり尽くした。セリーンがベンジスの友人に連絡して人手をよこしてくれるそうだ。俺もフランツに相談してみるつもりだ。情報通の彼ならいい治療法を知っているかもしれない。少しの間シャーリーの看病を頼めるか。すぐ戻る。さっきの話聞こえてた？お兄ちゃんフランツさんに会いに行ったのね。ねえ、私もう助からないのかな？ごめんね、みんなに心配かけて。私、うん、なんでもない。ちょっとお腹が空いちゃった。食べ物を持ってきてくれない？なんでもいい、お腹いっぱいになればそれで。ありがとうね。シャーリー、どこにいるんだ？あの体じゃ早く探さないと。
シャーリー、どうして外に出たんだ？ちょっと、星が見たかっただけ。ごめんなさい。ほんの少しでいいから、一人になりたかったの。小さい頃、お兄ちゃんに連れられて、ここでよく星を見てたの。私はここ好きだな。平和で、静かで。嫌なことなんて一つもなかったようで、ずっと昔のままでいられたらいいのに。私、お兄ちゃんを悲しませたくなんてないのに。シャーリー、大丈夫か？私、どうしたら。シャーリー！